阪神の島村球団本部長は10日、新外国人選手としてメジャーリーグヤンキースの AAA に所属していたコルテン・ブルワー投手30歳の獲得を目指していると発表。島村球団本部長は監督と相談しながら外国人を1人獲得しようと進めてきた救援投手ですと話した。さらにヤンキースは10日、阪神が獲得に動いているブルワー選手を契約解除したと発表。ヤンキース公式ツイッターでもブルワーは日本の球団と契約すると投稿された。阪神との契約は決定的で交渉は大詰めを迎えている。今季の阪神はリーグトップの防御率 2.78 で首位に立つが、クローザーの湯浅が2軍調整中など救援陣に不安も抱えている。岩崎をクローザーに据え、岩貞、石井らのメンバーで踏ん張ってはいるが、前半戦頑張ってきた梶谷が2軍降格するなど疲れも見えてきた。ここでブルワーが後半戦で機能すれば一気に問題は解消される。湯浅の1軍復帰を焦らせる必要もなくなる。外国人選手の人員については、今季は野手2人、投手3人の助っ人5人体制でスタート。しかし2年目のカイル・ケラーは安定感がなく勝ちパターンに入れていない。新加入のビーズリーはもともと中継ぎで獲得したが先発に転向、2試合でローテの穴を埋めたが現在は2軍調整中。そして先発で獲得したブライアン・ケラーは右肘痛もあり、ここまで1試合も登板できていない。岡田監督は常にピッチャーは何人いてもいいと話している通り、戦いの土台は投手力、緊急補強で戦力を強化する。コルテン・ブルワー、1992年10月29日生まれ、30歳、アメリカ出身で193センチ、104キロ、右投げ右打ちの投手。パイレーツ、ヤンキース、パドレス、レッドソックスなど6球団を渡り歩いた中継ぎピッチャー。2019年レッドソックスでの58試合がシーズン最多登板となっており、メジャー通算では84試合で2勝5敗7ホールド、防御率 4.98。先発は4試合の経験しかなく、キャリアの大半をリリーフとして過ごしてきた。メジャー通算の投球回は99回と3分の1を投げて92奪三振と、三振ダッシュ能力が高く中継ぎでの適性あり。今季はヤンキースで3試合に登板、その後は AAA で15試合に投げ、防御率 1.35 と好成績を残している。投球スタイルは右の上手から150キロを超えるカットボールが武器のパワーピッチャー。投球の大半を平均球速150キロのカットボールが占め、鋭い変化で右打者の外角、左打者の内角をつく、打者の手元で鋭く動く決め球となるほか、カーブやスライダーも操る。ピッチャーか、まあ無難やけど打者はやっぱり乗らんな。まあ6難来ないやろうけど、ほんまは先発通ってほしいけどな。まあ6難取れんのやろうけど。ピッチャーいるか。ピッチャーは正直当たり外れでかいからな。バグアーですら最初は苦労したわけだし。いや、どう考えてもリリーフが薄いわ。他にももう1枚取れよ。ビーズリーの代わりだろう。先発これ以上増やしてどないすんねん。リリーフ補充目的で使い物にならなきゃ即でポイ。まあ無難な補強。年も身長もケラーと一緒のブルワー。阪神、前ヤンキースのブルワー獲得へ、193センチ右腕が、あれに向けた切り札、岩崎、岩貞、湯浅らと盤石な担ぎ陣形成。ブルワーは途中補強ならなかなかのクラスよ。あと、カットとカーブがかなりええ。右腕不足やったしちょうどええわな。抑えって感じはせんよな。バットには当たるタイプや。投手は何人いてもいいし、リリーフはまだ当てやすい。メジャーでの奪三振率高いな。ほぼ投球回イコール。ブルは球速は遅くないよ。カッターでも150超えるし、なおコントロール。ほとんどカットで純粋なストレートは投げてへんだけやろ。カッターはいい球だけど、落ちる系ないのかね。カーブがある。アッチソンとか、ああいうタイプやろな。カーブ投げるけど、PJ よりだいぶ遅いドロンとしたやつやし、スライダーもスイーパーみたいなんじゃなしに変化量少ないやつやな。なんかエドワーズっぽいな。最高がアッチソンで最低がエドワーズとか、そんなやろ、ええの取ったでってほどではないけど、とりあえず使えそうではあるな。ビーズリーもキラーも使いこなせないのにどうするんや。ブルワー取るなら枠があと一つか、野手補強した上で B を放り出してもう一枚リリーフ欲しいな。ノイジー、新外人野手、ケラー、ブルワー、新外人投手、
こんな感じかな。理想はそうやね。まああのフロントがどこまでやる気あるかやけど。ミエセスどこ行ったんよ。マルで呼び戻せや。ブルはトリプル A で防御率 1.35 か。いいじゃん。正直野手も欲しいのね。ブルは来年先発でも面白そう。ブルワーズ獲得？頻打解消の方が優先的やないんか。投手より両翼から来てき。メッセンジャーの再来。阪神がコルテン・ブルワーを獲得へ。先日リリースされてました。今季 AAA で防御率 1.35、ウィップ 0.70 のガチ目玉リリーフ助っ人候補。このクラスセリーグに来るのか、マジでいいピッチャーです。